日曜日のジャイアンツ戦では3点リードされてもうダメかと思ったところで、この春が見事同点のタイムリーを放ちました。走者一掃の素晴らしいヒットでした。左中間、春がここのところ当たってきましたね。当たってますね、いいところで打ちますよね。やっとなんかね、こう自分の野球のリズムというものがつかめたかなというような感じがしますね。ライトスタンドの横浜ファン、ようやく春らしいバッティングを取り戻してまいりました。先週のヤクルト戦でも見事に落ちるボールをタイムリーしている春。やっとボールについていけるようになったと春はこう話しています。今シーズン出遅れた分だけ特に実戦でのバッティングが思うようにいかなかったでしょうからね。ファームでも出てませんでしたよね。ですからそこら辺はね非常に難しかったと思いますよ。でましてはチームがその上位にいてですね、自分もそれに乗っかろうとして、力みましたよね。だからやっとここに来てその力みが取れてきたなという感じがしますね。いよいよこれからが春の季節です。笹岡苦心惨憺のピッチング。この後の組み立ても難しいですね。笹岡は笹岡がですね、1、2回はですねバッターの懐、要するにインサイドですね、インサイドのまっすぐを多く投げてたんですよ。でそのインサイドに多く投げるというのはですね、やっぱり気持ちが向かっていかないと投げれないんですね。だけど今その春に対してワンストライク取りましたけども、インサイド構えてるのは外行ってるんですよ。かなり精神的にですね動揺がありますね。インサイド詰まった当たりです。セカンドでアウト。一塁に春が残りました。ツーアウトランナー一塁三塁。さて3番の鈴木貴則、いよいよツーアウトですが先制のチャンス。土曜日のゲームは初回先制スリーランホームランを放った鈴木貴則。土曜日の巨人戦はあの一発で決まりました。最近5試合の成績です。鈴木貴則と笹岡の今シーズンの対戦、4打数2安打、打点1。今日最初の打席はセンターフライ。まだ横浜のヒットはローズのツーベース1本だけです。センターの左、取れません。先制タイムリー。2人目の春も帰ってきます。三塁へ、三塁打です。鈴木貴則先制タイムリーです。打つべき時にやはり打つべき人が打ちました。これが今シーズンのベイスターズの強さです。なんでしょうか、チェンジアップ、スライダーでしょうね。スライダーが高めに行きましたね。センターの木村も思い切って突っ込んでいったんですが取れませんでした。でも
ね、高木さん、こういう時に打ってくれるんですね、今年は。そうですね、3番バッター、期待に応えた鈴木、2点を先行しました。さらに4番のローズ、今日最初の打席、三塁線を破るツーベースヒット。ご家族ですかね。いや、ちょっと分かんないです。お友達ですかね。ちょっと僕も分かんないですけど、ローズの奥さんのお父様だそうですね。特に外国からの選手はご家族が見えた時っていうのは張り切りますもんね。そうですね、当然のことですよね。やっぱ話し相手ができるというのは大きいんじゃないでしょうかね。ツーエンドワンと追い込まれています。三塁にタイムリーヒットの鈴木貴則がいます。ファウルです。今シーズンは手首を痛め、足の指を痛め、右手の小指を痛め、短い期間ですが戦列をしばしば離れたローズ。だいぶ笹岡も苦労してますね。その前に打たれてますしね、先制点やりましたし、非常に慎重になってますよね。3年ぶりの先発復帰、4戦目の笹岡。大野が抜けた投手陣の支えにならなければなりません。その大野投手もやはりこの血行障害がなかなか回復が2年前あるいは去年よりもだいぶ今年は遅いと言ってますね。そうですね、まあ年が年ですからね、それはしょうがないと思いますよ。ショート野村の正面です。三塁にタイムリーヒットの鈴木貴則が残塁と終わりましたが、進藤がしぶとく選んだフォアボールが鈴木貴則の先制タイムリーにつながりました。横浜が2点を先制いたしました。